はい、今日はですね、タープ泊ですね。こんな感じです。タープ泊ってことですね。なんか広いですよ、これ。ほら、コットが入っても横に余裕がありますからね。よいしょ。そして、で、中に入った感じが、こんな感じですね。ねえ、ひさしの部分もね、出てますんで、だいぶ広いね。今日のね、風景はこんな感じですね。よ、よ。はい、アクセントの、自作のアルコールストーブ。じゃなかった、オイルストーブ。なかなかいいですね。タープダディバリです。こんにちは。おー、最高だね。溢れ出た。